関羽は義呉との三つどもえの戦いを制し、三国鼎立は崩れ、兄者の理想まであと一歩。この戦こそまさに決戦でござろうな。ああ、黄金族ぶっ飛ばしてた頃から考えると嘘みてえだよな。正直あんたを兄者と呼ぶことになろうとは思いもしなかったぜ。どう見ても弱そうだったしな。そう言うな、よくとく。なあ、兄者もそうだったろ。いや、大使ある兄者なればこそ我らは導かれ共にあるのだ。違いねえや。運長、よくとく。共に生きて新しい世を迎えよう。これが最後の戦いとなろう。みんな力を貸してくれ。深追いはできません。敵に余裕を与えてでも様子を見ましょう。皆さん敵上。義援、独断先行は許しません。いや、あなたは反骨に背を通る。やつら仲間割れでもしたか。ならば好都合よ。大地の上へと向かえ。敵将討ち取ったり。敵将討ち取ったり。敵将討ち取ったり。拠点、反雲長が制圧した。さすが兄者だぜ。俺も負けちゃいられねえな。おのども耐えよ。ここが正念場だ。俺は少々厳しい状況だな。我が知略に勝とうなど、歌払いたいわ。俺を清流。敵将を討ち取ったり。敵将を討ち取ったり。さすがですな。将兵らの士気も高まりましょう。我負けた。
軸の旗と長将の策のもと身のことごとくを射抜くのだ。左右に分かれ、敵土兵隊を攻撃せよ。さすがに敵もやりおるわ。一旦引け、体勢を立て直すのだ。突出させた義援が敗走すると、これでは策になりません。残念です。敵将を打ち取ったり。いざこの超信頼と華麗なる勝負。ほうほう、もはやここまでか。敵将打ち取ったり。敵将打ち取ったり。ほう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 。私としたことも、この小さまは少々薄いですね。敵将討ち取ったり。敵に勢いがあるな。者ども奮戦せよ。わしが相手だ。その首もらい受けるぞ。ってね、敵増援、この地へ向かっています。護衛を整理。ほうほうほう。敵将討ち取ったり。ほうほうほう。この拠点、反雲長が制圧した。無理はできない。一旦拠点まで下がるぞ。我が知略に加藤など片腹痛いわ。敵将を打ち取ったり。さすが兄者だぜ。俺も負けちゃいられねえな。伝令、敵援軍この五条原に到着した模様。ほう、ほう。さて進むとすっか。敵に出くわしたら残らずぶっ飛ばせ。護衛を整理。もっとよりやるじゃねえか。この拠点、反雲長が制圧した。敵に勢いがあるな。者ども奮戦せよ。荒々しい真似をなさるのは、そろそろおとなしくさせてあげますわ。いいのにさ。
敵将討ち取ったり我が義を示す。よし、よく頑張ったな。一旦拠点まで引いて体を休めるぞ。敵将討ち取ったり。この私にも死は乗り越えられるか。敵将討ち取ったり。この拠点、韓雲長が制圧した。さあ、俺の勝負だ。覚悟しろ。敵将、討ち取ったり。知ったら訓練してるみてえだな。全力で行くぞ。撃ち取ったり。これまでも奮起するぞ。無理な拠点で自力で跳ね返す。敵将撃ち取ったり。真の三国無双なり。この拠点、韓雲長が制圧した。やりたい放題やりやがったら、これがぶちのめしてくれる。デヌ、敵軍の増援が接近中。敵将撃ち取ったり。ほう
また敵の増援部隊が。ほう、この拠点、関雲長が制圧した。わしが相手だ。その首もらい受けるぞ。敵将を討ち取ったり。我々も奮起するぞ。護衛を整理。討ち取ったり。ほう、よくも暴れてくれたな。ここで私の知略に屈するがいい。撃ち取ったり。拠点、関雲長が制圧した。敵に勢いがあるな。者ども、奮戦せよ。ほう、ほう、ほう、この拠点、関雲長が制圧した。関雲長が制圧した。
将が制圧した。私の知略に勝てるとお思いか。ここらで足並みを揃える。敵将討ち取ったり。これは手強い。押されているぞ。上を制御。我が知略に勝とうなど肩払いたいわ。敵将討ち取ったり。敵将討ち取ったり。お見事ですな。我らも心を示さねば。敵将討ち取ったり。援軍とはかたじけない。命拾いしましたぞ。この拠点、韓雲長が制圧した。よくも暴れてくれたな。ここで私の知略に屈するがいい。敵将討ち取ったり。さすが兄者だぜ。俺も負けちゃいられねえな。行こうぜ兄者。俺ら二人なら誰にも負けやしねえぜ。よくも暴れてくれたな。ここで私の知略に屈するがいい。上を制御。敵将討ち取ったり。随分と暴れてくれたものだ。相応の覚悟はできているのだろうな。あの作戦だったようだな。やはりこうした形での再会となったか。我が義を示す。抗議は決して忘れない。なこの関雲長、真の三国無双なり。首掛けとはずりーじゃねえか、兄者。俺も一緒に暴れさせてもらうぜ。規制の時にもう体型が敵将討ち取ったり。関雲長が義の刃、我が体毛をも断つか。敵将討ち取ったり。皆、ありがとう。
今日までよく戦ってくれた。乱世は去った。さあ、みんなで新しい時代を歩んでいこう。暗雲長、意を貫き進むのみ。大将軍となり、軍事一切を取り仕切れ。しかし兄者、もう軍など部などいらぬのではあるまいか。そう、誇り高き武人の佇まいは部なくとも人の世を正す。青龍円月刀を携えた家雲長の姿は、それだけで世の戦を退けよう。私はそう信じているのだ。ならば関雲長、その大役慎んでお受けいたす。兄者の天下の太平のため、我が身をもって義を示そうぞ。